昨日のビンゴ見た？え、見た見た、めっちゃ面白かったよね。なんかゼロのやばかったんだけど。ね、ゆいりも見た？あ、ごめん。私は昔から素直に感情を出せない。この二人みたいに素直になれたらいいのに。わあ疲れた。私彼女立候補しようかな。あ、やばい。めっちゃやばい。いいよ。岡田くんは私の王子様。でもそんなこと絶対に言えない。やだ、もうやだ。見てるだけにしとく。見てるだけにしとく。お前らうるせえな。何騒いでんだよ。うるせえって。だから今日も岡田くんがかっこいいねって話してたの。は？岡田くんまだ彼女いねえよね。どうでもいいだろそんなこと。いいなあ、岡田くんとあんなに話せて。え？飲む？いらない。そっか。ねえ岡田くん、今日もバイクでしょ？絶対先生には言うなよ。ねえ、ね、乗せてよ。なんでお前ら乗せなきゃいけないんだよ。乗せねってんだろ。ずるい。私もやだよ。帰るから。なんで？お願い。いいじゃん。かわいい。いいな。なんでジュースいらないって言っちゃったんだろう。なんで私もバイクに乗りたいって言えなかったんだろう。まだ帰んないの？え？なんだお前、日直か。日四角のおっせーな。別に関係ないでしょ。俺には関係あんだよ。え、トロイの見てるとイライラすんだよね。なんでそんなに上から言うの。もう帰る。うわ、何？お前のこと好きになっちゃったんだから仕方ねえだろ。あ、やばい。すごい。あ、やばいやばいやばい。恥ずかしいな。なんか言えよ。近い。あ、終わり。で、早く返事しろよ。わあ。そっか。岡田くんもただ素直になれないだけなんだ。もう一回。は？何？え、聞こえなかった。もう一回。求めるよ。だから好きなのお前が。私も岡田くんのこと好きだよ。20私岡田くんの前だけでは素直になれそう。